香港五海浜公園2014年のリニューアルでできた小船のモニュメント2014年のリニューアルでできたあずまや2014年のリニューアルでできたステージ海浜公園の端には観光用サイパンの布団が設置されている香港五海浜公園の海側にある帝国香港五海浜公園は香港にある海浜公園であり香港島香港語の湾の北岸に位置する 1992年に完成し、香港娯楽文化局が管理している。1970年代中頃、香港後の海の埋め立て工事が始まり、その土地は主に、香港語中心や香港小海脇道の建設に使用された。香港小海方々同意難の土地は、憩いの場とするべく、海浜公園が建設された。公園は1992年に完成し、 チムシアッツ海浜花園の湾海浜公園に次いで、香港で3カ所目となる海浜公園となった。香港語海浜公園の西端は、香港港海方型堂と香港語大堂の交差点の近くにあり、それより先は湾に沿って伸びる香港資料類、卸売市場となっている。東端は、香港,港海方型堂と関海系の交差点の近くにあり、 いつみなときょと香港語テニススカッシュセンターに接している。全長は約800メートルある。香港語海浜公園には屋外の広場、児童向けの遊具、バスケットボールコートなどが設置されている。海沿いには多数の塗装が設置されており、カモス、南島、川の大島、長し島といった各島やジャンボキングダムへの船が出港している。南区の競技会は、区の 重点プロジェクトとして関係大付近に海鮮レストランの建設を提案した。レストランチェーン、田舎織集団のグループの資金で運営し、8000万元を要する、このプロジェクトは多くの議員が反対の立場をとり、最終的に保留となった。喫煙区域以外は禁煙となっている。ありがとうございます。